犬三犬2匹飼ってます。あ、そうなんだ。今3って言わなかった？言ってないです。何2匹です。何3ってなるとやばいの？2匹までしか飼っちゃいけないとかが。1匹は私です。なんか怪しいなこれ。さてはルールがあるんだろう、なんか1人2匹までっていう。犬扱いしてんのそれか。ぶっちゃけ1人2匹までなの？飼っていいのは。どうやらそうみたいね。この人3匹飼ってます。うわ